台風情報をお伝えします。まず現在の雲の画像からご覧ください。現在ですけれども台風が2つ存在しております。1つがこちらですね、沖縄本島の南東海上にあります台風6号です。そしてもう1つがこちらですね、香港の南西海上にあります台風7号となります。まず台風6号ですけれども、この後だんだんと西寄りに進路を取る予想です。台風の方徐々に発達する予想でして、明日火曜日の夜には最大風速35メートルと強い台風に発達する予想です。その後こちら水曜日以降は今度先島諸島に接近する予想でして、沖縄本島や先島諸島では明日以降荒れた天気に変わっていきます。まずこちら降水の予想ですね。明日の日中は沖縄本島地方や大東島地方で雨の降りやすい天気です。大東島地方はもう朝から、沖縄本島地方は午後になって台風の雲がかかって雨が激しくなってくるとみられます。先島諸島については明日はまだ一時的な雨と見ているんですけれども、明後日以降は雨の方もだんだんと強まり始めそうです。そして風ですね、風の方は現在大東島地方で平均風速15メートル以上吹いているんですけれども、明日は沖縄本島地方でもだんだんそういった強風になっていく予想です。瞬間的には30メートルに達する突風が吹くことも予想されます。沖縄本島地方で台風の風対策まだの場合は明日のなるべく早いうちに済ませるようにしてください。さらに波の予想です。こちらは明日の午前6時ですけれども、もうこの段階で大東島地方や沖縄本島、そして奄美地方では海に近づくのは危険なレベルとなりそうです。また台風からまだ比較的離れている西日本の太平洋側ですとか先島諸島でも3メートル前後の高波がだんだんと押し寄せるようになってきそうです。海のレジャーは控えていただいた方が安全です。これが台風6号の動きなんですけれども、もう一つあります台風7号ですね。こちらは現在香港の南西海上にあって動きが大変遅くなっております。この後ですけれども徐々に西寄りに進んでいきまして、中国大陸に上陸する予想です。22日の木曜日には熱帯低気圧に変わる予想でして、この台風による日本への影響はありません。以上台風情報をお伝えしました。